に来たで遊園地。来たな、おい。待ちに待った遊園地。来たな。やってきました、遊園地。うん、普通遊園地の名前で言わへん、それ。いや、なんとかなんと来たって言うだろ。いやな、うん、その遊園地に男2人、うん、女2人で行くっていうのちょっと憧れてたから。あ、なるほどな。いやでも俺も前回の合コンがまさかこんな感じで発展するって思わんかったから。いやほんまにめっちゃ楽しみよ。俺もいや俺もほんまに楽しみやわ。楽しみやな。あ、お前楽しみなんはいいけど、まあ、俺ら男子だけじゃなくてちゃんと女子も楽しめるようなそういうデートプランちゃんと考えてか。任せてください。ほんまかいな。完璧なプラン練ってます。頼もしいな。おい、いやだってさ、もう女子2人、まきちゃんもけいこちゃんも可愛かったよ。めっちゃ可愛いもんな。あ、それは頑張る。お前さ、ここだけの話さ、まきちゃんとけいこちゃんさ、どっち狙いとかあんのけ。お前え、それ聞いちゃう。聞くよ、お前は。当たり前やんけ、おい。いやな、まあ、2人とも可愛かったけど、可愛いな。前の飲み会的に、うん、そのまきちゃんはちょっと性格きつかったかなって。ちょっときつめやったな。で、それに引き換え、けいこちゃんはちょっと小動物的な可愛さみたいな。あ、そういう可愛さあったもんな。があったから俺はけいこちゃんかな。うん、あー、お前もやっぱ敬語じゃんかわ。しかも巨乳やし。あー、やっぱそこ目いってまうよな。まあ、やっぱ男の本能にはな、逆らえへんもんな。えってことは自分も敬語ちゃんだ。俺もそうやん。いや、まあ、ライバルやんけ。でも恨みっこなしやからな、お前な。あ、二人トイレから戻ってきたで。来たな。おいおいおい、おちょちおちょち、えい。いや、今日来てくれてありがとう。ありがとうな。お前まきちゃんも敬語ちゃんも、いや、もう全然待ってへんから。で、俺もう完璧なプラン練ってんねん。完璧やからな。だな、ここの近くにあるジェットコースターで、うん、めっちゃサンダーマウンテンっていうのあんねん、うん、でそこがもう人気すぎて午後から混むらしいねん。あ、乗られへんねん。で、今行ったらそのあんま並ばんと乗れるから。あ、そこ行こうか。お、ええやん。完璧完璧。行こう行こう。え、まきちゃん絶叫系いや。いきなり終わったよ、お前。どうすんねん、お前。おい、え、まきちゃんもしかして体調悪い？ごめん。いや、落ちるのが怖い。ええ、ほんまに絶叫系無理な女の子とかおるからな。おまきちゃん、ええで。ちょっと待って、まきちゃん、ここはな、遊園地の中でも夢の国っていう別名があって、うん、でも絶対に安全性はもう確保されてるから、うん、落ちたり絶対せえ、うん、しかも家族向けの遊園地やから、うん、なんなら悪酔いとかも大人やった選手、うん、俺の言ってること間違ってる？論破すな、お前。いや、世界で一番論破したあかんとこやねん、この夢の国は。お前、いやな、その絶叫系って言うから言うけど、これ絶叫系ちゃうから。なんやねんたら。でもキャーって言って落ちるんじゃなくて、全然怖くないやんけこらーみたいな説教系やから。何がおもろいねん。何がおもろいねん、その乗り物。絶対乗らへん、そんな。それでも嫌だるー。だる言うな、お前。女子に向かって一番言うとあかんねん、だるって。いやな、そのジェットコースターって落ちるときさ、内臓ふわってなるやん。なんやねん急に。いや、なるけどやな。いや、もう俺の五臓六腑はもうふわの五臓六腑になってもうてんのよ。いや、それ口以外であんま使わへん例えやねん。いや、今日カレーの口になってもうてるなとか。なんや五臓六腑って、気色の悪い。ええ加減にしてくれよ、マキちゃん。お前がええ加減にせえよ、お前。あ、ごめんな、ちょ、空気悪かったな、ごめんな、ごめんな。ちょ、お前ええ加減にせえよ、お前。ここどこや思てんねん、お前。どこって、うん、浦安？ちゃうほんま、遊園地の名前に東京つくから東京言う思たやろ。浦安や。ちょ、誰がここで引っ掛け問題すんねん。夢の国は夢の国。そりゃそ、マキ、夢の国はお前に言うとんねん。なんでマキちゃんに言うねん、俺。おかしいやろ、お前。いや、今日乗りたかったなぁ。いや、もう、そんな乗りたいんやったら、もう、お前一人で乗ってきたらよ。俺一人で？うん、一人。俺らもう三人で待っとくし。うん。もう楽しい、待っとくから。自分待っとく。待っとく。うん。ちょ待って、うん、確認させて。ケイコちゃんは絶叫系好きな。いやいや、まだめっちゃ好きな。で、自分は全くで、マキちゃんはもう乗られへん。それやったら、俺にええ案あるんやけど、22で別れて昼飯で合流するっていうのやけど。いや、だってマキちゃん乗られへんくて、マキちゃん乗られへんかったら自分待っとくやろ。ケイコちゃんも乗り気な。あ、じゃあそれで行こう。じゃあまた午後会おう。マキちゃん、ここは夢の国で、ジェットコースター絶対落ちへんから。絶対行ける。